部の日本に留学生としてきた14人の選手、ブラグサナグロリだ。帝京長岡高校白鷹大学出身。2021年のインカレで白鷹大学初優勝に貢献、優秀選手賞にも選ばれる。スティーブ・クベマ。福岡第一高校選手大学出身。川村と共にインターカップ2連覇、決勝では31得点20リバウンド11ブロックのトリプルダブル。解散は明徳義塾高校生に大学出身。 B リーグ所属の留学生の中で最年長、2017年に日本代表候補に選出、2016年帰化。塾番は延岡学園高校拓殖大学出身。高校でインターカップ2連覇とインターハイとの2冠を達成、決勝では渡辺裕太と対戦、2022帰化。あの留学生もいるから次も絶対見てね。